皆さんどうもタイガです。お疲れ様です。今回やっていくのはカメの裏技出ましたよね。フォックスカメやります。はい、フォックスカメでカメの裏技使っていきます。ただね、まだレベルが1でまだ2回しか使えないですよね。ではあるんですけど、まあ、裏技の性能自体が結構面白かったんで、実戦でねどこまで頑張れるんだろうというわけでやっていきたいと思いますが、2時間目は嬉しいんだけど、いきますか。ちょっとね、前張れるのがねフランケンしかねえのが気になるんだけど、まあ、大型が両方とも前線なんで、でバッチがないカメではありますが、まあいっぱい出せるんで頑張ってもらいましょうか。ひとまず普通の爆落ち切ります。多分撃ってくると思う、フォークスだと思って。そもそも剣士飛ばすのにも撃てるしね、撃てるしね、ちょうどいいんだよね。でもこれは本物、はい、これは本物で、危ねえ、めっちゃ削られてら、はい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 、化けてはしまいましたが、1体のカメは本物なんでひとまず大丈夫。そこも飛ばしてくれて、でこの後ね、ちょっとめんどくさいんだよな、フランケン行くか。フランケンの飛来心うまく使ってあげて、さあ爆王子変化していく。これ固まるんだよね、そうなんだよね、はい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 。で他の相手のキャラどこでね使うかなんだよな、問題は。さあコーラスピナーで弾いて、弾いた意味が果たしてあるのか分からんけど、まあ平井新くんは生きたわ。でもこの弾き方だと別にあれなんだよな、あのリザの裏技と変わらん、やってることは。で問題はそいつ、そいつが一番問題、マジで問題。一体前線加味するか、これ多分打ってくると思う。はい、バレたね。まあこれは打たないでしょ。もうここパピオン行こうか、壁で、壁パピオン。さあここね、よ、はい、ずれ、ずれ、あの、あれがなる、化ける。なるほど、そう来るか。そう来るなら、まあ、ぶっちゃけね、こう、天狗行っちゃっていいと思うんだよね。そこ倒してもらって。はいはいはい、ああ、ずれちゃった。余計なことをするでないぞ、貴様。ああ、余計なことするな、お前。マジ勘弁してくれ、余計なことするな。そうだ、コストはある、コストはあるぞよ。けど攻めらんねえこれこれ攻めらんないね。いやコールスピンがわかんねえわ、なんだこれ、危なかったんだけど今。いや、あの砦裏の芋キャラを手前に持ってこれるのは面白いと思うんですよ。ただじゃあ支援キャラを手前に持ってくるかっていうとそうでもないじゃん。あ、それが意外とあのフリースペースとかに弾いた方がいいんかな。ただ結局さ、カメと殴り合うからね、え結局カメと殴り合うよね、弾いたとこで意味なくねえか。何とシナジーがあるんだろう。あ、ダメ、アリンコの裏技じゃない、使いたいのは。え、やばそうこれ、何これ、ふざけたな、このふざけてんなこの札、すげえ弱そう。壁がいねえ。これさ、こうだよね。あ、カメなったね。めっちゃコスト使ったわ。上打たないと。はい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 。うわ、危ねえ、なんか邪魔なんだけど、あれ、うわ邪魔すぎそれマジで、ふざけんな本当に。トレント頑張れ、変なとこ殴んなお前マジで、弱いよ君トレントくん、頑張れよ、そこ殴んなよマジで。そうそう、君が殴るべきはそこ、そう、ちびぐり全部使っちゃったよ。
俺カメ使えないって、 あそこでカメ使って弾けばよかったんか、奥にむずくね結構これさ。いや飛ぼかな。あなんか出たんだけどカメ勝手に変なとこに。何あれ。何あのカメ、ふざけてるなあのカメ。それカメにやってもらおうぜ。なんかふざけたカメ出てきたな。さあまいまいでしょ、どうするこれ。おー危ねー、怖すぎて。あ2回弾いた、へえ2回当たるんだ、へえ面白いね。それだけ、おおどうなの一体、そこじゃねです。はい、キーバーミニデスだよ、ミニデス突撃。さあグリドラキーバー、何なのこれ一体。えこれカメいつ使うの。あイランホックス使ったわ。あでもなんかホックスカメ自体強いな、てか落ちそうだったんだけど。はい、というわけで勝ったんですけど、コーラスピナーさ、ホックスカメで使ってどこで使うんこれ。はい、お相手がオニンコですね。まあオニンコは一応カメでね一方取れると思うんで、まあ、豆の爆発だけね注意したいから、なるべくね虹バッチの方がね楽に処理できると思います。まあ虹バッチカメプラス大型2本と足とか引いたらもうカメなんだけど、まあ足は引きづらいんだよね、あんまり優先枠に入れてないから。全く入れてないわけじゃないんだけど、大型2と虹バッチ欲しい。ゾンビは怖いな使うの。大型2でいきますその次。やばい大型の前虹バッチ、お虹は来たな、虹は来たけどちょっとまずいね。大型1、いやもうこれ神にかかってるよ。これでもしカエル引かれたら、携帯投げつけます。これ不当超人かと思うんだけど、まあそれはいいんだけど、これでもしカエル引かれたら携帯投げつけていいと思います、皆さん。許されると思う。俺はこれ許されると思う。あ、取れるのこれ、マジ？あ、最初の爆発で圧かけられるから、いいやって感じか。さあ、神行こうか。おお、それ取れちゃうの？あ、取れちゃった。ここはこう行こう。ここもこう行こう。ここは倒そう。最初もね、相手の圧がすごくて、大変なんだけど。さあ、ユキンコでね、なんとかしたいんだよね、このマクロス。このマクロス、ユキンコでなんとかしたい。お、つんよ、マジで！はぁ？ユキンコさん？そう、マクロス意外とやれるんだよね、ユキンコね。マジで強えわ。でもこれキャラバレてんだよね、俺。爆発。これちょっと、神でやってもらおう。あ、強っ。おー、あとミリ。耐えてらっしゃる。これさぁ、おー、引っ張ってる。ずらしまくりゲーミングだね。もう一体なんだろうね。さあ、はじいて、これでワンパン。さあ、ユキンコ前目に切ってあげて、横当てユキンコゲーミング。なるほど。それはやれる。やれるけど、ノーム前線で切っちゃおう。ノームくん、君ならいける。これね、一回耐えるんで。一回耐えるから熱いよ、コーラスピン！これはうまくいってんのかわからん。ちょっと危ない。OK, OK, いいよ。ちょっとこれ間に合わないな。言うて。はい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 。ナメコも行ってる。鳥でも取った。これナメコできたいな、全然。もし勝つならワンチャン、ナメコじゃねこれ。ナメコと、剣士と、いや、無理かな、微妙だな。残念。というわけで判定ですね。いや、ユキンコがめちゃくちゃ強くて、カメもそうだったんだけど、ユキンコがめちゃくちゃ強くて、マクロス倒したんだよね。
や、これね、分かったわ、コーラスピナー。あのね、これ上下にとか下から上とか、あの軸をずらして白米に流して白米で処理するんだ。トリデウラの亀でもいいんだけど、白米に流すんだ。これ白米に流してやっちゃえばすごい簡単に処理できるかもしれない。キャラ数少なすぎ、これ少なすぎなんだけど、ちょっと面白そうなの言ってみていいですか。でも怒られそうだな、これやめようか、さすがに変だな、これは。あ、これでいこう、これの方が全然いいわ。まあ、ただネズミに変化しちゃうと最悪。体力低い裏向きにマジで弱い、本当にいらない。1体目は本物いきます、ネズミじゃないと大砲飛んじゃうんで。はい、大砲は撃ちます。 お互いネズミ取ったのでかい。亀いきましょう。で、亀ね、あのネズミに強しなんでボコれますと。ちょっと痛いけどね、一発ね。まあ、しょうがない、上パードでいきましょうか。で、上ゆったり攻めていこうか。相手にね、中型使わしたいんだよね。亀でドン、亀で、はい、前線ドン、亀頼む、ドン、オッケー、はい、ドン。うん、ネズミあれで2体目。これ削れてないんだよね、相手のキャラ、相手のあれ。ネズミ、カメもう一体行って、パワード行って、さて、ブルード来たね。こことかさ、おお、弾いてる、弾いてるよ。さあ、砦ワンパン。長え、コーラスピナー。さあ、ぐるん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 、こういうこと、こういうことです、皆さん。見ました、今俺がやりたかったの。これがカメのコーラスピナーの使い方。今のは間違いなく強かった。トレガー行きましょう。これは干渉狙いたいね。さあ来たよ、さあ来た、大型。これ大型、大型でぶつけ、ぶつけちゃおう。後ろはカメいるんで多分大丈夫だと思う。で、これカメ最終的にワンパンあるんで、ワンパン入るんで、さあ、これ多分やれるじゃん、やれるじゃん。さあ、弾きたかったんだけど弾けてない。さあ、亀のワンパンを狙ってるが、ダメージ入ったね。 OKOKOK パワードかな、素晴らしい。はい、というわけで点差勝利ですね。ちょっと白前ガチガチに固められちゃったんでね、なかなかね、突破が厳しかったんですけど、コーラスピナー見ましたか、あれです、あの使い方。さあ、行きましょう、ラスト。お相手、サンドラ。サンドラ。まあ、亀使ってるときは天敵っすね。やっぱどうしてもね、一方的にね、あ、ガチャガチャやられちゃうんで、ひらしんじゃない、雷装で。どうしてもひらしんでいっちゃうわ。雷装でやられちゃうんで、まあ、前に壁張らないとか、まあ、虹バッチだったらね、一方取れると思うんですけど、そこら辺もね、込み込みでいろいろと考えましょう。ドレントは面白いんだけど、さすがに札が弱すぎる。ペンギンもね、虹バッチじゃなかったらマジおもちゃなんで、使えないっすね。うん、大型2本で来てほしい、頼む。2本は来たけどかなり厳しい。え、まずバッチがない、虹じゃない、亀虹じゃないのと牙で、レドラもあのロボがもうサンドラに勝てないんで、かなり怪しい状況。まあ、とりあえず取りでほしいね。2個3個取ってで取れないのまずいんだよね、これ正直。あ、イカ来た。ちょ、これイカ取りでなんだけど、それまずいって。さあ、これレドラでやります、イカを。届いてない、これもしかして。最悪じゃね、終わったくね、これ。見えねえし、何も見えん、何も見えん。はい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 、勘弁してください。はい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 。え、どうしよう、これ、あのアシュラ、アシュラマジキツ。
見えねえ、何もマジで見えねえ、ほんとやめて。マジで見えねえ、画面が、画面がマジで見えねえ。頑張れ亀、お前にかかってる全ては。偉すぎる亀が。コーラスピナーなら倒せない。なんだこれ、あ、どうした牙で。なんだなんだなんだ。ここはここはディケイド置くじゃん、まず飛ぶじゃん。コーラスピナーで弾いて大ダメージ。こういうことか、こういうことか。なるほど、負けたわ。負けたわ、負けたけど今見た、みんな可能性あったよね今。ちょっとなるほどってなったよね今。なるほど、まあ使わないわでも、もう。はい、というわけでありがとうございました。減らないでほしい。減らないでほしいならなんでカメやったんって思われるかもしれんけど、減らないでほしい。やだー。はい、というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。コーラスピナーでございました。レベルアップで吹き飛ぶ距離増加。でもこれ増加しちゃうと最後の試合のウサギを止めたディケイド、あれ同じことできないよね。ただまあね、一応ね、レベル上がると回数が増えるんで、まあレベルは上げた方がいいんでしょうけど、ちょっとね、わかんねえわ。これ亀の裏技、面白いかな？まあ面白いんだよ。面白いんだけど、じゃあ亀固定して強 P 上げますかって言われたら、コーラスピナーレベル3にして強 P 上げますかって言われたら、マジなんともいなくない？マジなんともいなくない？なんか、ねえ。だって、ホックスカメで、オニンコフトッチョ引いて、裏技剣士の方が強くない？あれ？もしかして俺今、真理にたどり着いちゃった？ホックスカメ固定、オニンコフトッチョ剣士、裏技剣士で、引いた方が、多分ね、強いんだよね。でも、カメの裏技取っちゃうと、剣士の裏技じゃなくて、カメの裏技になっちゃうんだよね。あれ？俺も後戻りできない何かに、足を踏み入れてしまったよね。というわけで皆さん今回もご視聴ありがとうございました。よかったら皆さんチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったらぜひご視聴ください。それではお疲れ様です。